戦略的に人生を立て直すアドバイザー、ゆずきです。鬱を理由に、すべてを放棄する夫。鬱だから、と言って、家事も、育児も、挙句の果てには仕事まで放り出した。でも、旅行には行ける、趣味にも出かける、飲み会も、パチンコも、平気で行く。家計は火の車、家事も育児も、私一人で全てを回している。もう、限界だった。それでも、医者も義理の両親も言う。病気なんだから、あなたが支えてあげないと、と。どんなに辛くても、私が助けを求めることは、許されなかった。本気で今を変えたい人だけ、プロフィールを見てください。